悔しくて一睡もできなかったので吐き出させて。日曜日に仕事帰り、販売業です。兄のところに頼まれたものを持参すると、いつもは飛びついてくる姪っ子がリビングの隅で私を見てキャン泣き。つい先週の彼女の誕生日に奥で落とした安い割には見栄えのするアクセジルコニアをプレゼントしてチューしてもらったばかりなのに、ここから冷静にうまくまとめる自信がないので過剰書き。嬉しさのあまりに姪っ子お外でアクセをお友達に自慢。通りがかった同じマンションの香ばしいママ素敵ねおばちゃんにちょうだい。姪っ子抵抗するもリング、イヤリング、ペンダントの3点セット強奪される。最近女の子らしく光り物に興味を持ち出し、お姉さんのジュエルボックスをいじると聞かされていたので、なくしても構わないような値段のもの、送料入れても3000円以下をプレゼントしたのに奪われて、ことなかれ主義の義士こともあろうに、まるちゃん私に叱られるわよと説教。叱りませんってば。取り返せないのか聞いたところ、なんかここによく出るテンプレ通りのままで、分譲マンションのためことを荒立てたくないと義士は及び腰。あちらのママにメイと同じ年の子供がいて、この先保育園や学校が同じになるからと、でもでもだってちゃん。幸い思いついて昨夜探してみたら、同じ業者がまだ奥に出品していたので似たようなものを取り寄せることにしたが、子供のものを親の目がないところで奪うなんて。姪っ子が泣きながら訴えるには嫌って言ったのに、どうもむしり取るようにして身につけていたそれらを奪っていったらしい。確かにちょっと見すごく見栄えのするもので、子供がつけるにはもったいなくもなかったんだけど、そのせいで姪を傷つけたと思うとおばちゃん泣きそうだよ。義士昔いじめられっ子だったようなので、見るからに気弱そうです。何を言っても多分立ち向かえないだろうな。話半分聞いていてもすごく押しが強いままらしいし、本当は言ったついでに怒鳴り込んでやろうと思ったのですが、どこの部屋か口を割ってくれないんですよ。 A ちゃんママとしか姪っ子はわからないから、子供の名前でマンション中しらみつぶしに当たるわけにもいかないし、アクセサリーは本当に喜んでくれたので、もうお外に持ち出しちゃダメだと言い聞かせてもう一度あげようと思います。逆に義士の本物を持ち出したりして強奪されることを思えば、保険の代わりにね。義士が文句の言えない人だと知れてしまったわけですから、その方がいいかと。姪っ子自身懲りたでしょうから、世の中いい人ばかりじゃないんだと教える教材になったとポジティブに考えることにします。お菓子をというご意見もありましたが、アトピッコで食べられないものが多くて、兄も仕事が忙しく日付が変わっての帰宅が日常で、出張などで家を空けることが多いので、それが義士をおじけづかせている一因になっているようです。相手先の旦那さんも強奪ママと似た者夫婦だとか。吐き出させてもらってやっと少し落ち着きました。今日は仕事が休みなので、洗濯物を干したら少し休もうと思います。お騒がせいたしました。